勝負は決している。橘に敗北はない。ああ、異論はないよ。ジェストなにやつ、名乗れ。豊久、島津豊久。呆れたガキだな、一人で立花に挑むとは。けはあ、チェストを、うわっ。おじ上、なぜ邪魔を。立花を撃てばこの戦は勝てた。貴様も死のうがな。島津が勝てるなら俺の命なんか。命を捨てられる戦は一度きり。この戦がそうだと言えるか。突っ込んでおれ。戦場で兜を落とすなど物の負の恥よ。なんでこんなに震えてるんだ。戦はもう終わったってのに。さてはひよっこ、浄雲の気迫に気をされたか。あの男は無能な主君の命でこの耳川まで攻め寄せた。ろくな情報も準備期間も与えられずにな。常人ならば戦う前に勝負を諦めるところだ。だが奴は兄者を負傷させ島津を最後まで追い詰めた。戦は博打、勝敗は最後までわからぬ。負けと諦めれば負けが決まる。常雲はそれを知っている。叔父上からそれほど尊敬される男常雲ならば、俺はその上軍を撃って。大元はその震えを止めてから言え。橘の坊ちゃんやお嬢にすらかなわぬ男が何をほざく。二度と勝手な真似はするな。上軍を撃ちたい、橘を撃ちたい。そしていつの日か叔父上に認めてもらいたい。龍造寺は30,000、島津は30,000。勝てる道理がないわ。叔父上、俺も出ます。戦も知らぬガキが足でまといよ。足でまといになれば見捨ててください。島津の恥となる死に方はしない。これで俺が死んでも兜は脱げない。敵の将兵も俺の覚悟を認めてくれるはず。言ったはずだ、命を捨てられる戦は一度きり。貴様には上雲や橘を撃つという目標があるのだ。この戦、勝つぞ。勝てるはずもない負け戦、覆すのが勝負の醍醐味よ。10倍の敵に勝った？信じられない。今日は震えておらぬのか、ガキ。また俺を叱りに来たんですか。わしの感情すら読めぬようでは上雲には一生勝てん。では
よくやったガキにしてはな。俺島津の強さを改めて実感しました。みんな最後まで諦めず戦える。だから強いんだ。はしゃぐなガキ。まだ島津の道半ば。次は九州制覇だぞ。そして相手は城雲と橘だ。城雲、橘の際は俺の10倍以上。でも俺は諦めない。絶対に勝ってみせる。ならばわしも貴様の勝ちにかけてみるか。当たればでかかろうでな。ついに島津が九州の覇者に。おじ上、我らは勝ったんですね。まだだ。あれは豊臣軍だ。あっジョーン、貴様の勝ちだな。さあどうする、豊久。諦めるか。いや、諦めない。家康は会津征伐を取りやめ、急遽この関ヶ原に出張ってきた。将兵もまだ疲れが残っておるはず。今夜襲をかければ家康の首も取れよう。俺は全ての将兵の命を預かっている。そんな一か八かの賭けに皆を巻き込むことはできる。おじ上の進言を無下にする気か。やめろ。殿、せめて相手の目を見て話しましょうよ。なぜだ。書状を見ながらでも話は聞けるし、判断もできる。大将があの器では、この戦勝てる道理はありません。態度はともかく、わしは三成のあの顔嫌いではない。あれは大博打を打つ時の顔よ。百戦錬磨の狸に真正面から挑む大博打をな。島津の戦見せつけるぞ。はい。お嬢を放ってどこに行っておった、坊ちゃん。大津城さ、城攻めの最中に西軍敗北の報を聞き引き上げた。そうか。退却先の柳川はおそらく東軍に囲まれている。手を貸してくれるか。よかろう。今やわしの命はお主の手中だ。なんなら今ここでわしを撃ち、親の仇を撃ってもいいのだぞ、坊ちゃん。もういないのか、あの子犬のような男は。銀千代が寂しがるな。だが諦めなかったのだな、奴は。わしを撃たぬのか。身内をなくした辛さ、思い知らせるまでもない。私は豊久との戦をいつも楽しみにしていた。
あの男は私に、そしてジョーグン殿に真正面から向かってきた。ふん、いつも玉砕しておったがな。何度叩き潰しても突っ込んできた。しつこく泥臭くがむしゃらに、まるで子犬のように。あの男は紛れもなく島津のもののふだった。やめてくれ、塩らしいお嬢などおぞけがするわ。お嬢、常に誇り高く強くあれ。それでこそ豊久が追いかけたに値する精神。わかった。柳川防衛のためこき使わせてもらう。覚悟しろ戦や。手を抜けば背中より切り捨てる。そう来なくては。申し上げます、石田隊敗走、西軍は総崩れにございます。もう逃げ道はない。終わりだ。終わりだ。諦めるな。それでも薩摩の者の服か。道ならある。そこだ。敵本陣をかすめ、家康に島津の戦を見せつけろ。大勢は消したか。立ちの木を上げよ。俺は島津。家康様の名代として参った。これはこれは、はるばる九州まで痛み入る。で、家康殿は何と。関ヶ原で西軍に加担し、柳川で東軍を撃退、さらに国境を固めている島津の姿勢にお怒りだ。ふん、ならば宣戦布告に参られたか。だが、家康様は関ヶ原での島津の武勇を称えられた。福島正則なども島津除名の嘆願をしている。俺は死んで得るものなど何もないと思っていた。生きていてこそ大事をなすことができると。だが、死んで人の心に残るものもあるのだな。
家康様の命を伝える。島津は本領安堵とする。せがれよ、島津は勝ったぞ。